戦闘態勢に入って。 さあ、この場面で、ある一撃。さあ、これは急所に入った。あっと、あっけなく倒れてしまった。さあ、この強力なポケモンの快進撃を止めることはできるのでありましょうか。ここでハッサムの登場だ。これで使えるポケモンは最後です。現在のところ残るポケモンは3対1、一方的な試合運びとなっております。さあ、今度はアルヒット、なんとか持ちこたえました。強い攻撃、決まった。これは効果的だ。おっと、持っていた道具で状態異常を回復です。さあ、熱戦が続いております。あーっと、突き返し、よし、当たった。さあ、っとダウン。さあ、今度はどのようなポケモンが登場するのか。ここでミュウの登場だ。さあ、激しいバトルです。さあ、ここで小さなダメージ。おっと、皮一枚でつながった。これで特殊攻撃に強くなりました。さあ、次の一撃で勝敗が決するか。ここで自陣攻撃、よーし、ヒット。これで最後のポケモンもダウンとなりました。ここでステージクリア。
ターカクラとのバトルです。このタイプのポケモンの吐き出す強力な炎に焼かれてしまわぬよう注意が必要です。さあ、こちらは当たった。まずまずのダメージ。白熱したバトルが続いております。ポケモンがモンスターボールに戻ります。さあ、この場面で熱く当たった。さあ、このポケモンチェンジで試合の流れがどう変わるか。両者向き合って、ここでサイコキネシス、ここでダウンです。新しいポケモンに入れ替えるのを待ちます。ここでファイヤーの登場だ。現在のところ残るポケモンは3対2。まだまだ勝負の行方は見えません。今両者戦闘態勢に入って、この攻撃、いい当たり。激しい攻撃、おっと当たりません。さあ、熱戦が続いております。これはどうだ。ヒット、いい感じです。この攻撃、あっとこれも当たらない。おっと、日差しが弱くなりました。強く照りつけていた日差しも和らぎ、戦いの状況にも変化がありそうです。さあ、ここでよし、ヒット、ここでノックアウト。さあ、出せるポケモンは1匹しか残っておりません。ここでウィンディーの登場だ。これで最後のポケモンになってしまった。両者とも大健闘です。強い攻撃、狙い的中。おっと、日差しが強くなりました。さあ、激しいバトルです。さあ、今度は歩く当たった。ここで地震攻撃、これは有効だ。これで残るポケモンはゼロとなりました。ここでステージクリア。時はジムのグリーンとのバトルを迎えました。
彼の備えた剣の裁きに翻弄されないよう心して勝利したいところ。ここでステージクリア。